力知らずが我が拳の前にひれ伏せがいい。どうだろう秀吉、まずは彼らに任せてみないかい。わらわを楽しませてね、曲芸師さん。これいつまでやんの。ねえってば、聞いてる。三成君についてきた若者だ。誰かを思い出さないか秀吉。やっぱりあなたじゃダメね、物足りないわ。そっか、そりゃ残念。ああ、よかった。ほんとわらわとイチ、どちらが好みね。答えなさい、素直に。やべ、こんなダセーとこ三成様には見せらんねっての。おっと、さすがにサイコロ振ってる場合じゃねえや。ここであったが百発勝負。決めさ、もしあなたが求めるのならいつでもどこでもあなたの素直を受け切るつもりはあるわ。お色直しの時間ね。そうそう、はっさはっさ。理解した。わらわの価値がどれくらいか。ガチンコ勝負でそうだってんなら、まあしゃあねえよな。次は絶対負けねえ。水がこれでは先へ進めませぬ。どうだい、驚いたかい。この城は水の防壁として使うのさ。ゾン、おお、来たか。主も見やれ、天外に咲くスミレ色の星を。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。お膳立ては整えたよ。さあ、君の思う通りに戦ってみせてね、大谷君。さようなら、怪しの玉の君。あなたの武器でお人形に変えられては困るもの。実に怪しきはソチ様である。果てもその犬、お次は誰ぞ染めるやら。巻き返せるとは思わぬ。国を滅ぼす貴様のような存在よ。貴様の相手は私だ。胸部など置いてこちらへ来い。耳が火をかけて、おかげが気がかる。いかん熱に当てられねばよいのだが、少し油を冷やさぬか。これでは我が追いつけぬ。貴様は大罪を犯した。
私に秘訣を想起させた罪だ。このまま受けに回るとまずいな。全部主に任せきりってつもりはもうとないぜ。この調子で檻の水をどんどん抜きましょうぞ。破った数だと刻む回数を増やして。楽しませて。お色直しの時間よ。取れる選択肢が多すぎる。というのも、磨きをかけて。マリア様にも本命の男はおられるのさ。多分。一時的な劣勢だよ。騒ぐ必要はないさ。惜しくはない。半兵衛様に鍛え上げられし、その技量遺憾なく晒せ。承知つかまつ。巨匠の番犬となる許可を。いいよ、けれどくれぐれも超えすぎないようにね。すでに許可はいただいている。英語に使え続ける許可を。シーロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみよ、一つ残らず射滅しろ。これほどの戦に立ち会えたこと感謝せねばな。この兵たちはいらないのね。そうでしょう。増兵がいかに増えようと情勢は変わらぬ。草履でも温めるがよい。豊臣にあだなすか。答えろ。ほら、嫉妬してくれるのね。いいわ、今はあなたのためだけに待ってあげる。我らだけは共にあろうぞ。いいわ、お色直しの時間よ。歯がゆさ、甘んじて受けるものか。貴様らを斬りはしない。あの方を裏切りはしない。今降伏するなら命は取らない。豊臣に従いたまえ。Thank you.
ことはない。剣道将来を着せばいいだけだ。随分と勇ましいな。申し訳ございません。半兵様、お主ら、そのようなお呼び越しで戦は務まらぬ。拒否しよう。まだ未成功するのね。他にやることないのかしら。絶対なる力はあそこにある。残念だね。君がたどり着くことはないよ。この僕がいる限りね。ここから先は僕が直接君の力を試させてもらうよ。俺たちの見る目は曇っちゃいなかったって話だ。見たか、我らの忠義と武勇を。悪いね、急いでいるんだ。早く済ませよう。僕がこうして夢を見ていられるうちに、この城をここまで攻略するなんてやるじゃないか。でも剣でのせめぎ合いの実力はどうかな。終わりが見えるなら私についてこい。さあ、わらわを引き立てて。おいしそう、甘い汁に溺れてしまいなさい。そうはいかないさ。それどころか今こうしている時間すら惜しいのだけれどね。ここは引くよ、潔くね。それでいい、しばし体を休めよ。やつも疲れ衰えるはずだ。その兆し過去であろう未来であろうと我が拳で掴み砕けぬものなどなし。天地を裂い。
我が力に屈せよ。よくぞ我の前までたどり着いた。褒美だ。覇王の拳を受けるがよい。大きな手ね。わかるわ。あなたはとっても欲張りな男。金なきカンペよ。貴様に語る言葉など持たぬ。この柔肌を傷つけるの？おう、みんなが怒り狂うわね。勝たねば何事も意味をなさぬ。念のために言っておくけど、わらわは長政より強い。わらわを楽しませなさい。貴様つかぬ、我は腐さぬ。滅びへと誘うだけの剣ならば、こちらから願い下げよう。自ら貸し付くか、わらわにひざまずかせられるか、どちらでもいいわ。選ばせてあげる。我が怒り、秀吉様ほど視野を広く持てるお方は他におらぬ。お色なしの時間ね。わらわの布は縛るためにあるんじゃないの。屈服させるため。この戦の以前にすでに定まっていた結末よ。いずれ我が拳で砕いてみせよう。めでて舞い踊ろうかとも思ったけど、やっぱりやめ。あ、だってあなたじゃ満足できないもの。